皆様こんにちは。奈良観光コンシェルジュの松原です。今回は奈良県奈良市にあります西大寺をご紹介いたします。こちらは奈良時代の都、平城京の西側に位置しまして、東の大きなお寺、東大寺と対になる西の大きなお寺ということで西大寺と呼ばれています。お寺の歴史ですが、奈良時代、後見天皇という女性の天皇で、一度天皇を退き再び天皇となられた方が、国の安定と平和を願って建てたのが始まりとされます。東大寺に対しての西大寺というくらいなので、作られた当初はものすごく大きなお寺でした。しかし奈良時代の次の時代、平安時代からは徐々に力が衰え、台風などの度重なる自然災害で建物も被害を受けます。そこから鎌倉時代に永尊という素晴らしいお坊さんがお寺を復興したり、室町時代の戦いで燃えてしまったりと紆余曲折があり、今に至ります。現在は作られた当初に比べるとかなり縮小されていますが、それでも十分広い敷地で貴重な文化財がたくさん残っています。さて、長い参道を歩いていきますと、開けた場所に出てきまして、正面に少し盛り上がったところが見えてきます。こちらはもともとここに建っていた五重塔の跡です。西大寺には西の塔、西塔と東の塔、東塔の2つの塔が建っていました。以前ご紹介しました薬師寺や大間寺にも西塔、東塔の三重塔が並んでいましたが、こちらには2つの五重塔が並んでいたということです。ですが西塔、東塔ともに焼けてしまい、現在は地面を安定させるための基壇と礎石のみが東塔跡に残ります。基壇のすぐ横には愛染堂と呼ばれる江戸時代の建物が建っています。中には愛染明王という永尊さんが鎌倉時代に復興された時代の仏様や、永尊さんご自身の肖像彫刻も祀られています。こちらの像は永尊さんがまだ生きておられる間に彫られた珍しい仏像で、国宝に指定されています。なんと仏像の中には永尊さんのお弟子さん数千人の思いが詰まった文書類や、ご両親の遺骨なども収められていたそうです。愛染堂の横からは庭園に入ることができまして、7月から8月、夏のハスの時期にはハス園として開園します。こちらには西の五重塔、西塔の跡もあります。次は東塔跡の正面に立つ中心のお堂、本堂です。西大寺の本堂では白く塗られた土壁がなく、すべて木が使われている巨大で貴重なお堂です。中にはメインの仏像、釈迦如来様を中心に多くの仏様がいらっしゃいます。どの仏様も貴重で見応えがありますが、その周りに飾られる約300基の灯籠の光は幽玄な雰囲気を演出します。続きまして、本堂の右に伸びる道を少し歩きますと、左手に修法館という国宝や重要文化財が保管された建物があります。西大寺の建物に関しては江戸時代以降のものしか残っていませんが、仏像を含む文化財はたくさん残っています。こちらは以前ご紹介した行基さんゆかりの起工寺から伝わったものです。さて、道なりにまっすぐ進みまして、最後にご紹介するのは四王堂というお堂です。西大寺が作られるのはある事件がきっかけだったんですが、その事件が無事に解決するようにと、お寺を作る前に4体の守護神、四天王という仏様が作られました。その時に作られた四天王像が祀られているお堂です。作られた当初の四天王は失われ、後の時代に補修されたものですが、足元に踏まれている邪鬼という鬼たちは奈良時代のものが残っています。東大寺と並ぶほどの大きさだった当時の西大寺とはだいぶ変わってしまっていると思いますが、散策してみるとロマンが感じられて楽しんでいただけると思います。駅からも近く、アクセスもいいですので、ぜひ一度ご参拝にいらっしゃってください。それでは今回はこの辺で失礼いたします。ありがとうございました。